ザリガン。ブースター2で登場した、水属性、水属の下級モンスター。ボリューム1で登場していた、人伝着と、すべてのステータスが同じで、使い道も変わらないため、このカードよりも、攻撃力が100高い、カエルスライムの方が、評価が上なのも変わらない。ハサミで戦うと書かれているのは、ザリガンとブレイブシザー、カニカブトの3枚で、自慢のハサミでの攻撃技は、クラブシザー。遊戯王でただ1枚の、ザリガニモチーフのモンスターだが、ゲームの 3D モデルは、ポリゴンの粗さのせいか、カードのイラストと比べると、どことなくメカっぽい。そして、ゲームボーイ用ソフト、デュエルモンスターズシリーズのイラストは、どことなくエビっぽい。ザリガニとは、カニに似たハサミを持ち、日本では、水の流れの緩い淡水域に生息する、甲殻類のこと。現在の日本では、アメリカザリガニと内田ザリガニ、日本ザリガニの3種を見ることができるが、20世紀に、アメリカザリガニはウシガエルの餌として、内田ザリガニは食用として、アメリカから輸入されたもので、もともとは、北日本の川や湖などに分布していた、唯一の在来種である、日本ザリガニをザリガニと呼んでいた。しかし、アメリカザリガニの生息域が、それまでザリガニのいなかった、西日本や沖縄まで広がった結果、昭和期以降に、全国で身近となったアメリカザリガニが、単純にザリガニと呼ばれるようになったため、日本、アメリカと、産地を冠して呼び分けられるようになったという。現在確認されている日本ザリガニは、北海道、青森、岩手、秋田に少数が分布しており、そのうち、秋田県大館市にある生息地は、国の天然記念物に指定されている。ザリガニは、種や、生育した環境で、味や食感が大きく異なると言われ、海に住むザリガニで、食用として有名な、ロブスターとオマールエビは、呼び方こそ、ロブスターが英語、オマールエビがフランス語の違いだけだが、ブルターニュ産のオマールエビが、青い宝石とも呼ばれ、最高級食材として扱われるのに対して、ロブスターは、19世紀後半まで、作物の肥料であり、貧しい人々が口にする食べ物として扱われていた。アニメ、遊戯王 5Ds、第119話、鉄壁のスクラム、強行守備大きくだけ。回想シーンの中で、戦略を立てる山下太郎が、床に広げたカードの中に、このカードを確認でき、続く第120話、思いをつなげ、手をつなぐ魔人。チームの2番手、谷川陣兵衛が守備表示で召喚することで、手をつなぐ魔人の守備をさらに強化し、そして第121話、奇跡の切り札、眠れる巨人図神。ハサミ打ちのコストとして使用され、コピックスと共に破壊された。